んにちは。こんにちは。遠いところからよくおいでくださいました。本日はお泊まりですか？どうしようかな。ここ最近いろんなところから人が来るようになりましたのよ。はい、宿はちょうどよか。本日はどうしようかな。本日はどうしよう。私生まれの外どこに行こうかな。あら、あなた確か久しぶりだね。その様子だともう病気もバッチリ治ったみたいね。誰だろうこの人。いきなり話しかけてきたけど。ここにいるってことはあなたアカデミーに入ったんだ。イングリド先生とか元気？あ、でもザールブルグのアカデミーに入ったの？確かロブソン村からだとかなり遠かったと思ったけど。まさか。マルローネさん、以前は命を救ってもらってありがとうございました。私あなたにお礼が言いたくて。それで。そんな大げさだな。それにあの時村の人たちにもお礼を言われたからもう十分だよ。こんにちは。こんにちは。ん？何？どうし、あの視野が結婚だもんな。人生わかんないや。あ、ごめん、独り言ね。気持ちはわかるんだけど、こっちもいろいろ用事があってさ。何のご用ですか？どうしようかな。結構暇そうに見えるでしょうけど、意外と大変な仕事なんですよ。ありがとうございました。こんにちは。ん？何？どうしようかな。いつの間にか私も雇う側から雇われる側に。いいけどね。ねえ、あなたは私にお礼を言うためだけにここまで来たの？他に目的はないの？え？いえ、特にないですけど。そう、私と同じ目的かと思ってたよ。マルローネさんの目的って何ですか？私は錬金術って何だろうって思って、それを解き明かすのが目的。ここに来れば何かわかると思ったんだ。
錬金術って金を作ったりすることじゃないんですか？本当にそう思う？一緒に探そうよ、本当の答えを。どこに行こうかな。あれ、マルローネさんと誰かが喋ってるみたい。あのアカデミーの問題児のあなたが今度はケントニスでどんな問題を起こすつもりやら。うるさいわね。あなたこそこんなところで何やってるのよ。マイスターランクってそんなに暇なところなの？それとも予想以上にマイスターランクが辛くて逃げ出してきたとか？なんだか喧嘩しているみたい。でも随分次元の低い会話をしてるな。あ、一段落したみたい。マルローネさん、さっきの人って一体何なんですか？アカデミーにいた頃の知り合い。会うといつもさっきみたいに口論になっちゃうんだ。こんにちは。出ようかな。マリー、シオ、どうして、どうして帰ってくるって分かったの？町の外でマリらしい人を見たっていう人がいて、ずっと帰ってくるのを待ってたの。おかえり、マリー。ただいま、シア。ここにいると二人の邪魔かな。今日はおとなしく帰ろう。寝つけないな。ちょっと散歩にでも行こうかな。あれ、あそこにいるのってマルローネさんとシアさんだ。二人で何してるんだろう。こんばんは。二人してこんな時間にどうしたんですか？流れ星の話をしていたのよ。昔ここで流れ星を見たよねって。前に見たのはすごかったわよ。なんたって本当に星が落ちてきたんだから。あの時私はマリーが卒業できますようにって。私はシアが元気になるようにって。大きい流れ星だったから願いが叶ったのかしらね。そうかもね。いいなあ、こういう友達って。そうだ、今日はイングリド先生に呼ばれてるんだった。ね、エルフィール。あれ、マルローネさん。実は私も呼ばれていたんだ。今日ここに二人を呼んだのは二つの理由があるからです。まずエルフィール。エルフィール、6年間よく頑張りましたね。マイスターランクの卒業を認めます。おめでとう。やった、やったね。次にマルローネ。話によるとはるばるケントニスまで行ったようね。錬金術って何だろうと思って、先生の故郷まで行けば何かわかるかもしれないと思って。それで
では聞きます。錬金術とは何ですか？まだよくわからないけど、希望かな。エルフィール、あなたもケントニスに行きましたね。錬金術とは何ですか？私は夢だと思います。なんとなくですけど。マルローネ、エルフィール、よく真理を突き止めましたね。二人とも正解よ。錬金というのは金を作り出すことではないわ。無から有を作り出す、ひいては作り出すよう努力することです。つまり錬金術は何かを作り出そうとする夢であり希望でもあるのです。横島な心を持っていては決して錬金術はうまくいかないわ。おめでとう、あなたたちは真の錬金術師となったのよ。
私